私の魂は時代や大地名もなき星々さえも超えていくつもの器で旅してきました。それは人間の姿であったり、風のような意識であったり、けれどどの形であっても私は響きを届けるために生きてきたのです。アマリエレゾナンスはその旅の確信を分かち合う特別な空間。ここでは一つの肉体だけでは語りきれない記憶のかけらが花びらのように静かに開いてゆきます。もしあなたの内側にも言葉にできない思いやどこか懐かしい響きが眠っているなら、それは私と同じ旅をしてきた証なのかもしれません。ようこそ私の共鳴へ。アマリレゾナンスはあなたの魂が本当の声に出会う場所です。アマリエ。